こんにちは、こんばんは。ゲーム動画でいこうです。サッカークラブ育成シミュレーションカルチョビットアを始めていきたいと思います。2月4週になりましたね。いよいよ公式戦が、公式戦開幕が迫ってまいりました。練習試合を今回も行いたいと思います。当然のことを考えてみたいと思います。そうそう、調整はしたいですよ。普通に試合始めましょう。こちら全員女子選手となっております。いきなりかよ。いきなり。さあ、開始1分です。飛べ、さつき、決まった。早速先制です。ヒラリーのセンタリング、さすがにこれトップのチームだったら絶対に打ち破られちゃいますよね。今謎の空が浮かびましたが、こういう風にこのゲームスクロールさせることは可能です。まあ使ってないんですけどね。まあ10年目の展望としては2位以内に入るってことが、これ余裕だな。節子がここまで上がってエリカですね。10年目の展望としては、昨年が4位だったので、アジアチャレンジトロフィーに出場できる2位を狙っていきたいなと思います。どんどん練習試合も含めて試合の経験を積んでいくっていうのが大事になってくるでしょう。あ、これもチャンス。エリカ入った。3点目。確率1からありますよね。控え選手では圧倒的リードです。まあフレッシュリングですからね、こうなるのは仕方がない。もうなんか、バテ始めてない？そんなことはないか。簡単に取られますよね。サツキがセンタリング、そこに飛び込むエリカ。4点目。やっぱり我々もフレッシュリーグから始めていったわけですからね。成長を感じさせます。勝ち癖をつけるっていうのも大事ですからね。エリカが一気に上がっていきは、他の3人が思ってるんで守備も出番がないですよね。節子4点目。5点目か。いい練習台ですよね。まあそんなわけで、もちろんジャパンカップも優勝狙います。日本代表も選ばれたいよな。危ない。初めてのピンチです。うん、
節子が積極的でさーっと空いているエリカ、6点目入りました。でもほぼエリカが点取ってて、ユーナが全然取れてないのが気にはなるんですよね。さあ、もう気持ちいい勝利なんで全部入れちゃいましょう。左のこのセンタリングが見事でした。さあ、ここからエリカの猛攻が始まります。しっかり他の選手をブロックして役割果たしますよね。このセンタリングを見事、カーブがかかってますね。トリックですね。さあ、エリカが上がってきて、そこに節子が飛び込みます。袴田が気を備えて薄気にっていうことですよね。ほとんどガラ空きですよね。エリカ、セツコ総力あるのかな。あ、簡単に入ってきますよね。でもそんなにボールは持ってないんですよね。だけか。これそれなりの相手と戦わないといけないですよね。これで分かることは、選手が本当出なくなりましたね。さあ、全部 N2 です。前回負けたアスカリアナーリとリベンジを果たしたいな。さあ、キーパーも今回夏木がそのまま出てますので、ファールか。簡単には点取られないでしょう。さあ、妖怪、うまい。あーっと、不用意だ。不用意すぎる。うまい。ちょっと狭いですね、フォーメーションが。狭いし、無駄な動きが多い。くるみが出しましたね。これいいのかな。ちょっと苦しんでます。
さあ、当てて夏木が飛んでいきます。活路を見出したい。昨年のクレヨン試合では、練習試合ですが、0対2で負けてますからね。ここはしっかり、あの、開幕も近いことですし、勝っておきたいところです。うまい逆サイド、相手を翻弄したい。さあ、これはセツコを入れましょう。セツコは結構頑張ってくれたんでね。さあ、しっかり勝ちたいが、ちょっとヒラリー怪我大丈夫？あーっと、言ってるうちに、はい、ようと言うな、どうしたんだ、加速装置でも使ったのか。さあ、また相手に取られてしまいます。ぼやっとしてるぞ、さよ。攻めあぐねてますね。さあ、気をつけろ、危ない。さあ、これ最後の攻撃ですね。相手がここを乗り切ってほしいが、試合終了ですね。ミニキャンプまで言われちゃってますよ。はい、これで終わりですね。完全に攻めあぐねたって感じで、枠内シュートゼロですから、これはちょっと深刻です。実質負けに等しい試合だったと思います。開幕戦いきなりかもしれません。はい、いよいよ、あの、次回は開幕戦をお送りしたいと思いますので、応援よろしくお願いします。応援という意味ではチャンネル登録ぜひ、まだの方ご協力よろしくお願いします。
聴きありがとうございました。ゲーム動画でいこうでした。